2015年6月2日、中国版ツイッター、ウェイボーで、中東呼吸器症候群 MERS 感染者が搭乗した旅客機が、消毒されないまま名古屋へ運航し、日本人が激怒しているとの投稿があった。投稿者は、MERS 感染者が搭乗した韓国アシアナ機が、消毒されないまま名古屋へ運航していた。日本で感染者が出るのは時間の問題だ。この事態に日本人は激怒しており、8割のネットユーザーが、これは韓国によるテロで断行すべきと考えており、2割のネットユーザーは、国内メディアが報道しないことを批判していると伝えた。これに対して、中国のネットユーザーから、様々なコメントが寄せられた。俺は、こんなにも面の皮が厚くて、恥知らずな国を見たことがない。韓国はアジア共通の敵で、疫病のような国だな。韓国人こそ最大のテロリストだ。韓国はアジア全域に感染させないと気が済まないのか。韓国政府は航空会社のしたことで政府とは関係ないというのだろう。飛行機を消毒しなかったのは航空会社のみならず韓国検疫部の怠慢だろう。この先日中関係が本当に良くなったら韓国のおかげだな。中国と日本で連携して一緒に韓国を干してしまうというのはどうだろう。日本は耐えるよ。中国の薬が開発に成功したら助けてやるから。なんで韓国はこういうことをするかわかるか。韓国では治せないし薬も作れないからだ。だから患者を放出して他国に研究開発させるんだ。